それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、あの人があなたのことで今後悔していることについて見ていきます。よろしくお願いします。早速ですが、スプレッド展開で今のお二人のお気持ち、本心、そしてお相手は動いてくれるのか。では、こちらのラバーズパスタロットから見ていきます。それではお二人の関係性バランスっていうところを見ていきます。お相手が後悔していることというより、今のお二人の関係性っていうのが素晴らしいものなんじゃないかなっていうふうに、今感じます。そうですね、お相手のことを本当に大切だっていうふうに思ってるし、お二人が寄り添っている様子っていうのも伺えますので、お互い大切に思っていたり、一緒にいてドキドキしたりとか、あとお相手の方が年下っていう方もいらっしゃるかもしれません。今まさに関係性が進もうとしているとか、そうお相手の方から動いているとか、アタックを受けているという方もいるかもしれませんね。とても仲良しな関係性っていうのが入ってきます。愛し愛されっていう風に、お相手もあなたにときめきっていうのを感じています。このドキドキ、胸のときめきっていうのは一体何なんだろうっていうふうに思っているお相手もいるかもしれないし、今交際しているっていう方も多いんじゃないかなって思うんですね。そうですね、結婚っていうところまで考えてらっしゃる方も多いんじゃないんでしょうか。この方と一緒にずっとね寄り添っていきたいっていう風に感じている方もいると思います。長い交際を続けていきたいっていう風にね思っていますね。ここに世界のカードが入っています。こうやってぎゅっと抱きしめ合って寄り添ってやっていきたいんだっていう、ここはあなたの本心っていうところですね。女帝のカードに世界のカード、愛される実感、愛する喜びっていうところ、そして2人が一緒になっていきたいっていう本心ですね。そして関係性のところとしてもソードの6番なので、お二人の間で今ちょうど良い感じというか調和が取れていたり、新しい関係性が始まろうとしていたりとか、または困難からの脱出っていうことも表しているので、どんな形であれお互い良い方向へ今進み始めてきてるんだよってことがここで表しています。苦しい状況から抜け出したんだっていうふうにね入っていますから、そうですね、何かあったのかなっていうふうにもちょっとだけ思うんですけど、だけど仲直りしてまたやっていこうねっていうふうに思い合えたりとか、こちらのカードが強いので、何かあったっていうよりは、まさに今から始まっていくんだとか、一緒にいて楽しいとかね、お互い一緒にいる時は日常生活から離れて癒しの時間だったり、2人だけの空間を楽しんだり、デートを楽しんだりっていうのもあるんじゃないかなって思っています。お相手の本心もここイノセンスのカードが、ここにフールのカードが入ってるので、そう大きいですよね。ここね、私が思うにフールと世界ってちょっとつながってるような私の中でねイメージがあるので、2人でつながってまた始まっていくとか、始まることによってつながるとかね、ここをすごく感じます。なんかお互いとても良い刺激を与え合っているし、良い関係なんじゃないかって本心で思っています。お相手は始めていきたいっていう思いが強いですね。または一緒にいるとストレスから解放されるとかね、自分の気持ちが楽になるというか軽くなるというかね、嬉しい気持ちっていう感じです。足取りが軽いっていうところです。あなたの方もお相手をしっかりと受け止める広い愛、大きな愛っていうところを表しているので、ここは素晴らしいんじゃないかなと思っています。ただしここですね、ここ障害のところにタワーのカードが入っています。ここが大きいですよね。大きな衝撃っていうのが課題として入ってくるので、これから訪れるかもしれないし、もうすでにあるかもしれない。
でもこれを乗り越えて新しい関係性進んでいくんだっていうところが出てるので、すでに経験されてるよっていう方もいるかもしれないですね。はい、なんか困難を乗り越えてやっとね結びつくことができたんだとか、ギュッとすることできたんだっていうような方もいるでしょうし、今良好な関係を築いていてこれからね訪れるっていう方もいるかもしれない。だけどお相手の動きはここのカードです。ワンドの7番なのでドラゴンと対峙しています。どんなに困難があったとしても、苦しい逆境があったとしても、自分はそれに向かっていくんですっていうカードなんですね。自分一人で戦っていくのかもしれないし、ここはあなたを守るために自分が頑張る、戦うんだっていう風に、この障害に対して乗り越えるよ、諦めないよっていうカードが入ってきています。そして、アドバイスカードにワンドのクイーンです。これはですね、真実を明らかにしましょうっていうのも感じるんですね、このカードから。そしてそれはあなたの中に答えがあるかもしれないっていう風に出てきています。お相手すごく戦ってくれて、結果を出そうとしていたりとか、苦しいことから乗り越えようと動いてくれるっていうところがあるので、どちらかというとね、後悔していることというより、今まさに戦いに行くんですとか、立ち向かってるんですとかね、これから訪れたとしても自分は決して諦めませんっていう風な強い意志っていうのが感じられます。はい、そしてここアドバイスカード、あなたもお相手のこと信じてっていうのが出てます。やっぱり、年上さんかなっていう風に思いますね、あなたの方が。そして自分の魅力を信じてってこともそうです。自分自身、そしてお相手がこうやってね動いてくれるとか守ってくれるとか、このお相手の言動がちゃんと現れてくるからっていう風に出てくるんですね。あなたの方も不安とか迷いとかっていうカードも出てきていないので、2人で一緒に乗り越えるお気持ちっていうのが揃ってると思うんですね。ここも、もう少しねカードを足していきたいと思います。そうですね、タロットカードを変えて、これから訪れる障害、もしくは今現在あるかもしれないですね、この障害タワーについてもう少し深掘りしていこうと思います。例えばあなたの方でお相手と一緒になっていくために自分で手放さなければいけないものがあるとか、より良い関係性にしていくために本当に乗り越えるべき大きな課題っていうところがあなたの中にある。自分自身の生活環境を変えることにつながるかもしれないほどの大きな出来事かもしれません。それに向けてあなたが覚悟を決めて進んでいけるのかどうかってことかもしれませんね。ソードのクイーンです。もう一枚もらいましょう。そうですね、ワンドの5番も入ってきました。あまりその大きな揉め事とかではないかもしれないんだけれども、意見が割れることだったりとか、そうですね、そうだな、あなたがその中で判断していけるのかどうか、自分自身が決めていけるのかどうかとか、愛される喜びをあなたはすでに知っています。そこからではどうやってこの障害を乗り越えていくのかっていうところで、お相手が戦うだけじゃなくてあなたの立ち回りっていうのも必要になってくると思います。お相手をサポートするだけではなくて、ここね、いろんな人が意見を出し合って、複数のいろんな意見が出てる中でどうまとめていきますかっていうような感じなんですね。多くの人が関わっていることが障害になっているのかなというふうに感じます。その中であなた自身が自分の芯をしっかり持って、周りのことをよく見て、自分の状況かな、あなた自身の生活の状況をよく見て判断して、どう乗り越えていきますか。悲しんでいるだけだと、このお相手だけにね任せきりだと乗り越えていけないかもしれない。今あなたが何かを明らかにする時っていうのがね入ってきます。
これを乗り越えていくのはお相手のパワーだけじゃなくて、あなたの立ち回りとか生活状況を改善していくこととか、この2人で脱出していくんですね。苦しいことから2人で抜け出していくので、この抜け出すための策とか知恵もそうだし、あなた自身も乗り越えていくんだっていうようなお気持ちを持ってくださいって、あなたの生活を変えていけば、乗り越えていけばね、より強くなっていけば2人の絆もより強くなっていくでしょうっていう風に出てきてるんですね。ここはねすごくループしてるかなと思います。始めていきたいっていうお相手と、結びついてまた始まっていくんだっていうのを感じるあなたと、始まりとまた始まりっていうつながりと始まりですね。お互い感じ合っています。気持ちはね揃ってるので、あとはここに対してのどう乗り越えていくか、お相手は戦うよっていうふうに言ってくれてるんですね。ではあなたはどう乗り越えていくのっていうところでここ出していったので、意見をまとめることかもしれないし、自分の生活をね取りまとめることかもしれません。新しい世界へ向かうために準備することがあるとか、整えておく必要があるとかね、そういうことも入ってきます。でそして中には自分自身の道を見失いそうになったり、不安なお気持ちになったりとか、それは自分の生活のことでね不安なお気持ちになったりとかっていう可能性もあるので、そういう時もね自分のお気持ち大切にしたり、自分に自信持ってくださいねって、前向きで言ってくださいって、決して下を向かずにっていう風なアドバイスも入ってきています。そしてお相手が後悔していることっていうのが、今そのスプレッドを出していて、実際のところあまり伺えなかったんですね。出てこなかったんですね。なのでどちらかというと後悔してることないんじゃないかなと思いました、今現在。でこれから何かあるとか、今何か抱えてるとしても絶対乗り越えるんだっていうようなお気持ちもあるので、あなたのことについて後悔してることないんじゃないかな。このお相手今すごくたぎってるような状態なので、いかがでしょうか。ではアドバイスカードもらっていきます。ノルマンで1枚、そしてオラクル1枚もらっていきます。もしこのお相手が何かその後悔していることがあったとしても、それはこれから先の未来のことなんじゃないかな。未来につながることですよ。自分がもっとたくましくあなたを守っていきたい、だから成長していきたいっていう思いだったりとか、そういうことだと思います。過去に何かあったからもう自分ダメなんだとかね、嫌な思いしてるとか、そういうことじゃなくて、何かあったとしても絶対乗り越えるんだっていうところが強く出てます。なのであなたも心配しないでっていう風に出てきていますね。コントロールのカードが出てきています。ここですね。そうですね。自分たちで変えようと思って頑張っていることでも変えられないものもあるから、それらを受け入れる必要がありますねっていうようにも出てきています。それは辛いこと、辛い現実、辛い結果かもしれません。でもお気持ちっていうところ、じゃあどうなのっていうふうに見ると、お二人のねこのお気持ちね揃い合ってるところとか、ときめきを感じていたり諦めないっていうところで、それは変わらないですし、あとコントロールしようと思ってるのは状況じゃないかなと思うんですね。ここですね。ここ何とかしようってもがいていても何ともならない時もあるよって、でもそれも何ともならないっていうのを受け入れながら2人で育んでいきましょうねっていうところも出てると思います。山のカードですね。険しい道のりになるかもしれません。この塔と同じように高い山です。課題は多いとか高いとかね、そうですね、険しい道を2人で歩んでいく。でもあなた一人じゃないんだよっていうことですね。お相手が守ってくれるっていう風に出てきているので、自分一人で乗り越えるわけじゃない。もちろんあなたの生活のことっていうのも課題として入っているので、自分自身がどうあるべきかとか、このお相手と一緒になるためには自分自身で決着つけなきゃいけないこともあるっていうことが出てるので、あなたが一人で
何とかしなきゃっていうところももちろんあるんだけど、頼ってください、このお相手のことをね。必ず頼りになると思います。お相手の本心ね、もう一枚もらいましょう。大丈夫だと思うんですけどね。なんかあなたを解放させてあげたいってことを言ってるのかもしれないし、迷いの霧の中晴らしていきたい、自分の力でとかね。そんな気がします。はい、こちらのカードもお相手からのメッセージのように入ってきます。もしね、このお相手自身があなたのために何かをできるとするんだったら、それは何なのかってことを自分自身も考えている。だけど自分の答えは心の中にあるっていうことをもうすでにこの方は知ってらっしゃるので、あなたとこれから魂のつながりっていうところを求めているし、自分もそのように動いていくっていう風に出てきます。もうこの人の中で答え決まってるんですって。自分の心に従うだけなんだっていう風に、強いお気持ちが出てきていましたね。ここ素晴らしいです。お相手が守りたいっていう気持ちが大きいので、ではあなたへのアドバイス、そしてお相手のね、本心っていうところも1枚出したんですけど、やはりこの方迷いがないですね。なので今そのお相手のことを信じられないとか、何か自分のことについて悩んでることや困ってることあるのかなって思った方、安心してください。このお相手ね、この課題について乗り越えようっていうふうに思ってるし、動いています。ではお選びいただいたオラクルカードからのアドバイスもらっていきましょう。あなたへのメッセージです。体を起こして今立ち上がって自分自身の心を大切にしてくださいっていうカードです。倒れていませんでしたか？大きな衝撃とか、ショックなことがあったかもしれません。またはこれから先未来のことを考えて、自分で何をどう動かしていこうとか、どう決めていこうって悩んでいるとか、どうしようって思ってる大きな壁があったかもしれません。あるかもしれませんね。そしてそれで落ち込んでしまって塞ぎがちになっていたかもしれないんですが、あなたのハートを呼び起こして、さあ立ち上がりましょうって、あなたは立って動いて歩いてね、始めることができる、その力を持ってるんですって。だから今目を開いて前を向いて上がりましょう、立ち上がりましょうって、できることがあるはずですっていう風なメッセージが入っていました。自分の心を大切にしてねって、この心がすごく色をついてますよね。カラフルな色、あなたの彩りっていうのを大切にして、どんな状況があっても心だよっていうところを伝えてきてくれています。今回はお相手があなたのことで後悔していることについて見ていきました。1番をお選びいただいた方、お相手は後悔していることというより、もう自分が立ち向かっていくんだっていう強い思い、信念、心の声っていうのを聞くことができました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、お相手があなたのことで後悔していることについて見ていきます。よろしくお願いします。では早速スピリット展開で見ていきましょう。こちらのラバースパスタロットさんから、今のお相手とあなたの関係性だったり、そしてお相手の本心っていうところを見ていきます。では見ていきます。まずお相手後悔していることあります。大きなことを後悔していますし、あなたもすごく
考えていたり悩んでいたり悲しいっていうところが入ってきています。もう自分たちの未来先ないんじゃないかっていうぐらい、あなたはすごくひどく落ち込んでいるっていうカードがここに出てきています。これはあなたを表すカード。こちらがお相手ですね。お相手ジャッジメントを出しているので、あなたに会いたいなって思っていたり、再会したい、復活したい、復縁したいとかね、垣根を越えてっていうところで今考えている感じていることがある、または自分に良い結果を出したい、自分たちの関係性や自分自身のことかもしれません。そして今ここが真ん中のカードがね、お二人の関係性っていうところを表すカードにペンタクル6番が入っているんです。なのでお二人の間で越えられない壁とか障害とか関係性っていうところがあるんじゃないかなっていうのが出ています。平等に保っておくためにも本音抑えてるとか、先へ進まないようにしているとか、またはここジャッジメントが入ってるので、過去を交際していて今お別れしてしまって悲しい思いをしているとか、厳しい現実現状っていうところを感じてあなたはすごくひどく落ち込んでいるし、でもこれ以上ないのかなって思っていることで、また復縁っていうところを考えてるって方もいるかもしれない。でも今の関係性を切り崩していけないとかね、復縁したいんだけど今の状況からさらにねアップしていけない、上に持っていけないっていうところもあるんじゃないかな。今ちょうどここでっていう風にね止められてるような、そんな感じです。どうでしょうかね。お仕事していても身が入らないとか、そう今なんかショックや悲しい思いでいっぱいっていうのも入ってくるんですが、ここね本心っていうところでここ見ていくと、あなたの方ではワンドの7番が入ってるので、困難がある、それはもう受けがたい現実なんだけど、受け入れて自分は乗り越えていきたいんだっていう気持ちがある。戦ってお相手と一緒になっていきたいとか、また再び巡り会いたい、会いたいとかね、そのために自分が動いていきたいんだっていう強いお気持ち、負けないよっていうお気持ちが出てるので、今表面上に出てることが悲しみですよね。失ったことに対してもうねがっかりしていたりとか不安な気持ちでいっぱいだけど、心の中っていうのは立ち上がっていきたいっていうところがあるので、自分の方から動いていきたいとかね、悲しみを乗り越えていきたいっていうところが出てきています。お相手はソードの2番なので我慢してるんですよね。自分が本音を抑え込むとか本心言わないことで今の関係性を成り立たせていきたいとか、そうしなきゃいけないとかね、そういうところです。表面上は審判なので、自分でこう動きたいとか決断したいとか、または復活したいとかね、そういうことを考えてる。より良い関係性にしていきたいんだけれども、でも自分の本心を言ってないんじゃないかな、あなたに。言わないよって。その方があなたのためになるって思ってるのか、2人のためだと思ってるのか、今の関係性を崩したくないっていうことも出てるので、復縁じゃなくてお別れもしてないしっていう片思いでっていう方だとしても、お相手は本心言わないんじゃない、言ってないんじゃないかなって思いました。それがもうお相手の後悔っていうところに出てます。あの時なんで踏み出さなかったのかなって思うんだけど、その一方でだからこそ今の関係性が保っていられるっていうふうにお相手思ってるので、あなたからしてみたら来てほしいんですよね。なんで来てくれなかったのって、あの時ちゃんとパシッと決めてよっていうふうに思っていたかもしれませんね。でもここのあたりはね、お二人のお気持ち本心ってところは二人とも知らないんじゃないかなって、お互いが本当はそういうこと考えてたんだって、そうなのっていうふうに思うかもしれません。ここもかなり対比がありますし、そうですね、ここもね良いお知らせや決断をしたいんだけど、ここでぐっと抑え込んでるので、お互いがこう抑えていたり見せていないところとか、本当はあなたに熱い気持ちがあるとか、本当はお相手は言わないんだよって、抑えてるんだよってところをお互い知らないような、そんな感じがしました。そしてここですね、障害のところにコインの5番です入ってますね。吹雪の中っていうところでかなりこう現実苦しいんじゃないかなっていうのが出てきています。
生活面かもしれないし、お仕事のこととか生活状況、生活リズムとか時間帯とかね、そういうことも入ってきます。今ちょっとね生活苦しいなとかね、そういうことが出てきているので、それは変化に対応していけないとか、そうかもしれないですね。これを乗り切っていけばとか、これはっていうところが多分お互いあるんじゃないかなと思います。お互いが素直になっていけない要因があるとか、そうですね、それはなかなか時間が取れないことなのかもしれないし、本当に外部的要因で二人きりになれないとかね、そういうのもあるかもしれないですね。その課題とか障害のところを見て、かなり吹雪の中なので、いやこれを一人で向かっていくのってやってやるっていう気持ちがあるんだけど、どうしても今その表に出ている感情としては、まだ悲しみの方がいっぱいストレスかかってるよっていう風に出てきています。そしてこちらがお相手がじゃあ動いてくれるのっていうところで見ていくカードなんですがね、スターのカードが入ってるんです。すんごい良い、本当にいい、本当に素晴らしいカードが入っています。お相手はこれから先変わるとか、少し時間はかかるかもしれないんですがね、ここかなり吹雪があるので、そう寒波が過ぎるのを待つとか、吹雪が終わるのをしばらく辛抱強く待ってから動くとか、そういうことになるかもしれない。でも本音を受け取ってくれるし、本心を打ち明けてくれるしっていうところで素晴らしいですね。スターのカードが入っています。希望は失わない、失っていないよっていうところで、この、再開に、携わる方々だとしたら、再開に向けてこの方は諦めていないし、その通りに動いていくしっていう風に入っています。またはあなたの方から動いてくれるのであれば、それをそのまま受け取るよっていう風にも捉えてもいいと思います。前向きに考えてくれています。そして復縁ではなくて片思いの状態で今の関係性をどう進めていくのかってことで、今考えている方、障害を乗り越えようって思っている方は、お相手もそこに対して決して後ろ向きではなくて、自分で諦めないんだっていうふうに、少しね時間かかるかもしれないけど、それでも自分はやっていきたいんだっていうような明るいお気持ちっていうところで、この通りに動いてくる。これ動きどんな風に動きますかっていうカードだから、決してネガティブに捉えていないよっていうことですね。はい、そしてこちらがアドバイスカードです。ソードの9が入っていますね。悲しまないで、そんなに悲しい顔しないでっていう風に入ってるかなと思いますね。あなたの方でここカップの5番が入っていて、失った悲しみとか、そう自分自身に対しても失望しているかもしれない。どうして自分はこうなんだろうとか、なぜ乗り越えられなかったんだろうとかね、こんな本心抱えてね燃える気持ちがありながらも、なぜそれを実現化できなかったのかとか、そういうふうに自分自身を責めすぎないでねっていうふうにアドバイスが入ってるんです。状況はあなたが思うほどものすごく悪くなるわけじゃないからって、確かに障害課題っていうところでここ苦しいよねっていうカードが出てきてはいるんですが、困難をね表す、厳しい現状を表すカードが出てるんですけど、でもねお互いの本心見てごらんって、あとお相手の動き見てごらんって、決して負けないよっていう気持ち出てるよね。そしてあなたが今ここ悲しくて視野が狭くなってるかもしれない。ここよく見て、カップがちゃんと立ってるよ。ここにまだ希望が残ってるんだよ。この残された希望をお相手は大きく見てるからねっていう風に出てるんですね。はい、では深掘りしていきましょう。お相手が後悔していることについてまずもらっていきます。そうですね、なんかねあなたに言いたかったんだけど、ここでストップしたとかね、っていう、何かここもそうなんですけど、距離があったりとか塀があったりとか、ここもねあなたを助けたかったっていうような思いがあるんだけど、ここでストップしちゃったとかね、そんな風に見えるので、お相手が言いたくても言えなかったこと、それを言いたい、ね、ジャッジメントだからもう一度やっていきたい、やりたい、言ってみたいとか伝えたいっていうところがあるんじゃないかなって思うんですね。もう少しお相手の本心っていうところを見ていこうと思います。
はい、お相手の星、ソードの9がお相手のところにも入ってきてる。かなり辛いってね、2人で辛い気持ち、同じお気持ちだよって、お互いがネガティブな思いを抱え込みすぎていて、それがかえってね、苦しい現状、現実、障害ってところを生み出していませんかっていうふうにも捉えられます。そこから抜けていけば、実は乗り越えられるかも、案外あっさりといけるかもとか、吹雪はあなたが思うぐらいね、長い期間続かないかも、1ヶ月かかるかなって思っていたところが1週間ぐらいでこの吹雪が止むかもしれないっていうところですね。そこに早く気づこうっていう風に出てるんだけど、お相手もね、かなり自分を責めているようなことがあるので、何があったのかな、自分の中で考えてますね、この方ね。誰かに相談するとかでもないし、やはり自分の中で閉じ込めている思いとか悩みとかも自分の中で抱えて、悲しみもね全て自分の中で抱えて、そしてどうしようかというか、ここのスターにつながっていくんですけど、自分の中で考えてるから、あなたにはやっぱり言わない、誰にも言わない苦しみ、悲しみ、辛さ、自分の悩み、思い、逆にね伝えたいことっていうことさえも自分の中に閉じ込めてるのかなって。悩み、やっぱりそうですね。ここ3枚どれも見ていても、どれもね、なんて言うんだろう、自分の中に閉じこもっていくというか、もう悲しくて眠れなくて起き上がれなくてっていうカードと、自分の中の心を見て、そうですね、どうしていくべきかってことを考えたりとか、そういう忍者のカードも出てきていますし、自分の時間を持って自分の心と対話していく、自分の心の声を聞くとか、あとやっぱり秘密っていうのも入ってくるんですね。月のカードも合わせて見ていくと、抱えきれないんじゃないかな、抱えきれない思い、不安だけじゃなくて、本当に抱えきれない大きなものっていうのはこの人持ってる、秘密にしてるんじゃないかな。本心本当に言わない人っていうのが出てきています。あなたのことを好きだって思っている思いとか、または違うことかもしれないけど、好きとか好きじゃないとか、そういうことだけじゃなくて、恋愛感情だけじゃなくて、今実際の生活状況厳しいとか、あと離れていることに対してとか、何かしらあると思うんですね。まだ見えないところ、自分の中で答えがなかなか出せないとかかもしれない。そのことについて後悔しているっていうふうに本音出てきています。抑え込んでるのもそうだし、秘密にしてるのもそうだし、何をそんなに悲観的に捉えて迷って、それで答え出せなくてっていう風になっていて、だからあなたの方からしてみたら、何をそんなに考えてるのかわからないとかね、この人の考えてることわからない、何を考えてるのって、何がしたいのとか、あとなんでそんなに塞ぎ込んでるのとか、ネガティブに捉えているのとか、本心ではあなたもそう思ってるかもしれない。あなたの方はメラメラと燃える気持ちを持ってるので、私はこんなにやろうとしてるのに、どうしてネガティブに捉えてしまうのとか、どうして見せてくれないの、どうして近寄ってくれないのっていうふうにあなたは思うかもしれない。お相手もかなり秘密主義者というか、見せないんですよね、自分の気持ち。見せないというか、自分自身が分かっていないこととか、まだ見えない先行きのこととかっていうのも考えてるからこそっていうのもあると思うんです。責任持ってやっていかなきゃいけないなとかね、そういうことも感じてるだろうし、でも後悔のところで自分があまりにも答えを出せなかった、結論出せなかったこととか、自分自身が不安とか見せないことについて、あなたを悲しませてしまったことに後悔しているよって。だからここでスターを出してきていて、もう真っ暗闇の世界から抜けて明るくなっていきたいっていうところがここですね。お相手の動きとして出てきているので、そう
すごい3枚ともこんなね秘密というか内にこもっていくような、模索するようなカードが出てくるとは思わなかったので、かなりこの方抱え込みすぎてるかなと思います。ネガティブな思いも、そしてお気持ち本心ってところも抱え込みすぎてるなっていうのを感じました。じゃあお相手はどんな風に動いてくれるのかっていうところで、お相手の動きとして、ルノルマンと、あとお相手の本心でオラクルカードもらっていきます。ルノルマンからまず1枚、お相手がどんな風に動くのか、こんなにすごくひどく後悔してると思いますよ。どうして自分あの時動けなかったのかなとかね、どんな風に動いてくれるのか。鳥のカードです。はい、コミュニケーションのカードなので、あなたに話しかけてくるとか会いに来るとか、まずは連絡っていうところですね。今離れている方だとしたら、あなたと連絡取ろうって思っていたり、連絡してみようかなとかね、メール送ってみようかなっていうふうにまず思うので、そこですね、お相手からの動きとしてあると思います。遠くからやってくるとかね、わずかな光とかそういうことも感じるので、いきなりバタッと会いに来るとかじゃなくて、まずはメールからみたいな感じでジャブが入ってくるかもしれません。そのようにまず前向きに捉えてくれていますから、決して重い話とかではなくて、軽めにポンと入ってくるかもしれません。元気とかね、何してるみたいな感じで最初は入ってくるかもしれないので、そうですね、お相手からの動き期待してください。で、そしてお相手の本心ね、この人何したいのっていうところで、何したいのというか、なんで隠すんとか、動くのは動くんですよ。明るくなっていくから、真っ暗闇から抜けてもう明るくなっていくんですね。ここですね。これから先、本当に抱えてる思いとか何について考えていたのっていうところで、お相手のところね、見ていきましょう。1枚出しますよ。そうですね。このお相手が言いたいこととか考えてることっていうのが、あなたはこの人のね本当の考えてることとかわからないって思ってるかもしれないけど、この人の中では自分の世界ワールドっていうのがあって、自分の思考パターンとかねあって、それはその自分の考えであるから、たとえね万人の人に理解されなかったとしてもいいんだっていうふうにこの人思ってるっていうのが出てきています。自分の中では意思とかやり方とか、たどり着くまでのやり方かな、手段とかがあって、それは周りの人に理解されないかもしれないんだけど、でもどんなに不安なことを感じたとしても、思ったとしても、今自分がこうやって羽ばたいていくゴールに向かって羽ばたいていくことが、これが結果だからって、過程がいろいろ長かったかもしれない、あなたにとって理解しがたいことだって思えたかもしれないけど、でも結果として自分は飛び立っていく、羽ばたいていく、あなたのところへ向かっていくんだっていう、ここを重要視してほしいってことを、この方のお気持ち本心ってところで出てきています。もうすぐ明るいニュースが届けられるよっていう風にこのカードが出てきてるんですね、メッセージとして。理解しがたいこともあったかもしれない。だけれども、これから先未来は明るくなっていて、それを伝えていきますっていうカードなんです。だからそうですね、そのままですよね。何を考えてるのってわからない。それを分かろうとしなくていいって。ただ自分があなたのところへ向かってくることを待っていてとかね、そのようにも感じます。そう、ここですね、吹雪嵐っていうところで、これが過ぎ去るまでっていうところでお互い耐えているところもあるかもしれないですね。このペンタクル5番っていうのは、困難とか、あと生活状況が厳しい、または仕事忙しい、辛いとかね、そういう助けがないような状態とか、トラブルに今巻き込まれている最中とか、そういうことがここで出てきてるんです。つまりは厳しい現実ですよね。何かしらここあるんだけれど、でもそれを
必ず明るいものへ変えていくんだっていうところがここ出てきていましたね。お相手は絶対この吹雪が終わってそれを乗り越えてね、晴れ渡る太陽が出てくるのを待っているとか、それに向かって今自分の中でいろいろ整理してるってところがあるんですね。どちらかというと自分の中と戦っているというか、答えを出そうとしていたりとか、悩んでいるっていうのもあるかもしれないけど、後悔としてはね、あの時あの瞬間あなたにバチッと決められなかったこととか、悩んで先延ばしにしたこととかもあるんじゃないのかな、この人。だからあなたもそれを見てがっかりしていたりとか、なんで返事くれないのとか、そういうことかもしれないし、でもそれは挽回していくよっていう風なジャッジメントが出てるから、これからそれを実現化していくと思います。では、あなたへ向けてのアドバイスもらっていきましょう。じゃあ、私ってこのメラメラした気持ち持っているけど、それをどうすればいいのっていうところでもらっていきましょう。ここにもね、アドバイスカード出ていたんですが、もう悲しみ終わりよっていうところと、じゃあそれを抜けたら何すればいいのっていうところで、はい、1枚アンカーのカードですね。悲しみを乗り越えた後はしっかりとお相手を掴んで離さないでっていう風に出てきています。もう1枚もらいましょう。しっかりと信頼関係を築くことをリングのカードです。はい、約束しましょう。お相手と始まっていくんだって、自分のメラメラした思い、今抱えている心のお気持ち、本心ってところね、伝えていくとか、実際にあなたがこの困難に向かって立ち向かっていくところちゃんと表しましょう。そして私やってるんだよっていうところをお相手にしっかりと見せること、自分はもう悲しいところから抜け出したんだ、戦ってるんだ、取り組んでるんだ、だから頑張ろう一緒にっていうところを共有していく。連絡来ますからね。連絡というか音信不通じゃなかったとしても、お相手の方から何かしらアクションが来ると思うので、そこでしっかりと絆をしっかりとね、固い絆、信頼関係とか約束結びましょうっていう風に出てきています。一部の方では結婚っていうワードが入ってくるかもしれませんね。結婚のことについて過去に1回ね、話し合ったんだけど、お相手の方からあんまりはっきりした返事もらえなくて、何なのこの人っていうふうにあなたががっかりしたわっていうふうに思ってるかもしれないので、これ1回しまいますね。そこに対してもね、お相手はっきりとさせていくよっていう風に出てくるから、じゃあちゃんと話し合おうっていう風になるかもしれません。結婚に向けて信頼関係をきっちりと育んでいく時ですよっていう風にも見て取ることができます。はい、手放しのカードが入っていますね。すべてを受け入れた後に精査していきましょう。何が必要で何が今の自分たちにとって必要じゃないのかっていうところで、あなた自身の中でもそうです。自分にとって今流していくものと、流さずにしっかりと掴み取るものとしっかりと分けていきましょう。悲しみは一度受け止めることがもうできました。じゃあ次ですっていうところで、このカードが出てきています。受け入れる、そして手放すものを決めましょう。しっかりと分別していきましょうっていうのがアドバイスで入ってきました。そしてお選びいただいたオラクルカードからもメッセージをもらっていきます。こちらのカードはあなたの美しい心を今表しているカードですね。このカードです。ハートのカード。美しい心は今飛び立とうとしています。まさにね、このお相手の出してくれた鳥のカードと同じような感じで、実はこのハートにもあなたの心ねにも羽が生えていて、あなたも飛び立とうとしてるんです。美しい心は今羽が生えて空へ天高く飛び立とうとしています。それはなぜかというと、本当の愛を味わうためなんです。そのためにあなたは身軽になって空を舞っていくんです。お相手も軽くなって飛び立っているので、お互いが飛び立つっていうのが出てきていますね。共通して出てきています。じゃあそれはどこへ向かっていくのっていうと、明るい未来、そしてお二人の固い絆へっていうところで、ここを目指してくださいっていうのが出てきていましたね。
はい。約束、交際、デート、結婚っていうのがワードになってくると思います。これもお受け取りください。今回は、お相手があなたのことで今後悔していることについて見ていきました。2番をお選びいただいた方、あなたのことをがっかりさせるぐらいお相手が決められなかったこととか、はっきりしなかったこととか、あとお相手が抑えていたことや、あなたが燃え上がる気持ち、お互いの本心は今お互い通じ合っていないような状況、それを乗り越えて明るい未来をつかみ取るっていう流れになっていました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、お相手が今あなたのことに対して後悔していることについて見ていきます。ではよろしくお願いします。早速ですが、スプレッド展開を使って今のお二人のお気持ち、本心、そしてお相手はこれからどんな動きをしていくのかっていうところで近未来出していきます。はい、それでは見ていきます。3番をお選びいただいた方、お相手が今あなたのことに対して後悔していることありません。はい、結果お伝えいたしました。はい、今回ね、テーマと少しずれていくかもしれないんですが、後悔していることありますかっていうことに対してはないです。そしてこれから先2人の未来っていうのがめちゃくちゃいいんですよ。なので、期待してくださいっていうふうにもう言ってしまいたいです。はい。あなたの願望として、そしてお相手の願望としても、これからつながっていくことっていうのがちゃんと出ています。ここに世界のカードが入っているし、アドバイスカードは、ラブのカードですね。はい。ラバーズのカードです。はい。このように、この2枚かなり強いですね。ここです。何があっても、2人が離れない、結びついていくっていうことがここ出てきています。カップの2番も出てきているんですよね。例えばそのロミオとジュリエット的な何か障害があったとしても2人の愛がすごく強いんだよってことがカードが教えてきてくれてるんですね。ここは障害を表すカードです。障害や課題を表すカードでカップの2番が入ってるので、もう2人を止める者は誰もいない、何もないんじゃないかっていうぐらい、あなたたちはお互いのことしか見えていないです。そして世界ラバーズっていう風に出てるので、それでいいんですよ。いいんですが、もし課題として油断しないためにも何かくださいって、もし一言くださいっていう風に深くね見ていくと、今のままでも十分素敵なんですが、そうですね、周りのことを見ていくこと、お互いしか見えていないので、周りすごい状況になっていてもね、どんな嵐が来ようが、どんなことがあってもお互いのことをもうギュッとして話さないっていうのがあるから、もうこれがもう全て嬉しい、もう嬉しいって、こんなのでもう本当にこれが幸せなのっていう風に感じてる方であれば大満足、いいと思うんですよ。ただちょっと心配だからね、何かあるんだったら今のうち知っときたいっていう方は、そのお互いのことしか見えていなくて、すごくラブラブな状態なので、そこでいいんだけど、少しね周りのことを見渡してみると、今こういう状況だったんだってことに気づくかもしれないので、周りの状況がね悪いとか環境が厳しいとかそういうことは全然ないんだけれども、2人の絆をしっかりと今味わう時なので、もうラブラブでいいじゃないですかっていうところなんですがね、それでも心配だよっていう方はね、自分たちのことはすごく通じ合ってるから周りかなっていう風には入ってきます。でも本当に素晴らしい、本当に素晴らしい。ここはあなたのお気持ち、お相手のお気持ち、それぞれの本心、そして関係性を表すところ、関係性がカップのエースなので、
まさに今関係性始まったとかお付き合い始まったっていう方もいるでしょうし、お互いの愛をこのようにしてね確認し合ったんだとか嬉しいことあったっていう方もいると思います。まさに強い、そしてお相手は日々あなたとやり取りしてるでしょう。ここね、積み重ねのカードが入ってきています。あなたの方もそれを受け取るっていう風に出てきてるので、良いお知らせを受け取るとかね、そういうワンドのページさんのカードも入っています。お相手とやり取りしていて、とても自分自身明るくなれるし、そして新しい可能性っていうのも見えてきてるんじゃないかなと思うんですね。ここです。新しい可能性っていうのは2人の気持ち見え始めたところとか、あと目的がちゃんとはっきりしてきたとか、交際されてる方だったらもうお相手と一緒に暮らしていきたいとか、生活を共にしたいとか、何かしらのゴールとか目的っていうのがあなたの中でもしっかりと定まってきて、お相手もここ責任感ありますよね。自分がしっかりと毎日積み重ねていくんだっていうところで、あなたへのお気持ちもそうですし、生活面でも安定させるために日々仕事に励んでいますっていう方かもしれない。真面目な方ですよね。本心もコインの6番コインで入ってきてるので、かなりこの生活安定させたいとか、2人の絆を育んでいくためにも、自分が今修行というかね、プロになっていく必要があるんじゃないか。生活のプロですね。しっかりした生活、経済力、力をつけてあなたを守りたいとか、そういうことかもしれません。あなたの方はワンドのカードが入ってる。本心の方もワンドの6番なので、自分で動いて掴み取っていきたいとか、認められたいとか、そういうことなので、お相手と仲を育んでいって、お相手にいつもね、可愛いね、綺麗だね、かっこいいねっていう風に言ってほしいし、また自分の方から積極的に動いていって、お相手もその愛情を受け入れてほしいとか、自分がなんていうんだろうな、怖くないんじゃないかな。今お相手に本心見せることっていうのも今の状態すごく良いので、困難があっても動くよとかじゃなくて、本当にお相手が受け止めてくれるから自分の方から言っちゃう、甘えちゃうんですっていう方もいると思うし、ここも、分け与えるっていうカードが入ってる。お相手はあなたに尽くしたいっていうところで、そこに見返りを求めていないんですね。そして積み重ねのカードも入ってるから、かなりここいいんじゃないかなっていうふうに私は見ます。そしてまたお互いそれぞれ違った個性っていうのがあるんです。ここ全くお互いの長所短所っていうところが違うと思うんですけど、自分と違うからこそ面白いって思えたりとか、より深く知っていきたいとか理解し合いたいっていう風に思えるような関係性なんだと思います。すごくいいと思いますね、ここ。はい。違うからこそ理解して、さらにお互いの仲を深めていきたいっていうところで、ここもすごく素晴らしいですよね。というふうにね、良い、本当に素晴らしい流れで入ってきました。で、今そのまさにね、始まるよっていうカードも入ってるので、でもなかなかそれわからない、違うんじゃないかって思ってる方は、これから先お相手、世界のカードね、これお相手がどんな風に動いてくるかってことで世界を出してくるので、2人でつながり合いたいとか、やっと抱きしめることができたとか、そういう言葉を聞けるんじゃないかなと思います。はい、運命的な出来事が起きるんじゃないかなっていう風に出てきています。アドバイスカードはラバーズです。もうゆっくりとお互いの愛を育んでくださいっていう風に捉えるといいんじゃないかなと思います。はい、そうですね。このように出てきています。じゃあ、お相手が実はね、後悔していることないんですけど、今あなたに伝えたいこととして、はい、もらっていきましょう。もう伝えたいことを十分分かってるような、伝わってるような気もするんですけど、教えてくださいっていうことで、あとこの方健康維持っていうのを意識されてる気がするので、あと健康習慣かな。早寝早起きするとか、あまり乱れた生活を送らない、食生活もちゃんと整っているとか、どちらかというと安定志向っていうのが入ってくるので、あと健康体ね、健康体っていうのも入ってくる。
真面目に仕事して一生懸命頑張って収入を得て、で無駄遣いもせずにっていう風に、堅実な方っていうのが入ってくるかな。健康です。体も弱くない、心も弱くないっていう風にも感じますね。今ここで感じられるのが、やっぱり先ほどと同じようなことが言われてますね。お互い違う個性、持ち味を持っている。それが刺激になったりとか、時には理解しがたいって思えることがあるかもしれないんだけど、でもそれはほら人によって考え方違うしってところで、十分お互い理解し合えてるんじゃないかなと思うんですね。そしてあなたの方が明るくて、天真爛漫で興味あることにわって飛びつくのに対して、お相手はじっくりと考えて行動するとか、あと石橋叩いて渡るとかね、石橋叩いて渡るみたいな感じで、こっちの方がスピーディーだから、あなたとしては早く早くっていう風に思うんですけど、お相手マイペースなんですよね。でもしっかりとちゃんと石橋叩いて安全確認して渡ろうよっていう風に、なんかもどかしいなって思う時もあるかもしれない。だけどこの人はこの人の長所だからってことで、あなたも理解してるし、お相手もあなたがねビャンって飛び立っていくところを見て、すっごいスピーディーに動くなっていうふうに思っていて、でもそれが魅力だよねっていうふうにお互いちゃんと魅力として理解し合えていると思うので、このあたりは大丈夫だと思うんですね。遅い、イライラするとかね、早くてそわそわするとか不安だというふうに、お互いそういうふうにならないような、今ちょうど良い感じなバランスが取れているし、関係性としてもとても良いので、不安にならないでくださいね。お互い違うからこそいいんだよねってところ、ちゃんとここ出てきていると思います。このあたりですね。違うからこそ一つになるんだっていうところですね。はい、これを今まさに感じたとかっていうのもあると思います。そしてバランスのカードも出てきています。愛し合う関係性というところのバランスのことを伝えてきてくれています。恋愛関係を発展させていくにあたって重要なのは、お互い支え合うお気持ちと、そして挑戦していく気持ち、両方を持った関係性のことを言いますっていうのを言われていますね。サポートとチャレンジが必要ですよっていうふうに、どちらかだけじゃなくて引用のカードが入ってきていますね。素晴らしい。お相手ありきであなたありきでお相手、どちらかが欠けてもいけないし、そしてお互い支え合うお気持ちね、これ多分お相手が一番、重要視していることだと思います。愛し愛される、支えていく、支え合うことね、サポートしていくだけじゃなくて、そこにあなたの挑戦するっていうところ、個性がね入ってくるんですよ。これどっちもあってバランス取れるよねってことが言われてるので、2人の相性がいいとか、お相手サポート力が優れている、そしてあなたは挑戦するお気持ちが優れているので、この2人が揃ってちょうどいいとか、バランス取れてる関係性が整うとかっていうのもあると思うんです。だから個性が違うって思っていても理解し合えるとか、バチッとハマるところがあるとか、この人は受け入れやすいとかね、お互いそう感じてるんじゃないかなと思いました。はい、ということで、ちょっとね、今回テーマとしてお相手が後悔していることっていうのを見ているんですけど、3番さんないです。全くなくて、ものすごく良い。で、今感じないっていう方も絶対というぐらいね、すごいいいカードが入ってるので、期待してくださいっていう風に出てきています。そうですね、ルノルマンカードからもらっていきましょう。あなたへのアドバイスとしてもらっていきますね。何か私に今できることはありませんかとか、何を意識したらいいですかっていうところでルノルマンカードをもらっていきましょう。はい、お魚のカードです。とても良いと思います。自由に動きたいって思うあなたと、それをサポートする中の広い海のような気持ちを持ったお相手っていう感じで、お相手に甘えたいっていうあなたのお気持ちも出てるんじゃないかな。好きなようにやらせてくれる。それはわがままじゃなくてね、あなたが思うように物事がうまく進んでいくし、それはこの方の力もあるんじゃないかなっていうのを振り返ってみたらね、感じることができるし、もうすでに感じてると思います。相性がいいっていうことですね。
完全にこの方に守ってもらってると思います。魂レベルでっていうのが入ってきますね。豊かになるっていうカードです。お魚のカードは。そしてあなたへのアドバイスなので、お相手と一緒にいると物心両面であなたがより豊かになっていくんじゃないかなっていうのが入ってきています。それを感じましょう。そしてもうすでにね感じてると思うんですけど、そのことをお相手に伝えていく愛情、そしてあなたらしさでいていいんじゃないかなと思いました。今回お相手ペンタクル、あなたがワンドで揃ってきていて、あなたらしさでいる方がお相手もいいんじゃないかなって。お相手らしくいられるし、あなたらしくいられるし、お互いがお互い自然体でいられるような相性なんじゃないかな。ワンドの6、ペンタクル6で、お互い仲良くやりたいっていうところが揃ってると思うんですね。それぞれね形は違えど、それがまたいいよねっていうところで入ってくるので、それがいいと思います。はい、ごめんなさい、なんかアドバイスっていうアドバイスじゃないよって思ったかもしれないんですけど、そのままのあなたでいいよっていう風に入ってきます。より豊かになっていくし、お互い感謝し合うお気持ち忘れないでいけば、より良いものになっていくでしょうっていう風に捉えてください。ではお選びいただいたオラクルカードからのメッセージです。これはあなたの目に見えない心、これを大切にしてください。あなた自身が重要なポイントです。あなたの心が重要なんですってことを伝えてきてくれています。目に見えるものだけが全てじゃない。目に見えないものや感情、気持ち、お相手の見えない心とかっていうのもね、感じてください。そして今そのお相手が考えていることを伝えたいこと、これから動いていくこととかっていうのもしっかりと受け止めてください。心の目で見てキャッチしてくださいっていうことが出てきています。はい。ということでね、信じられないっていうようなすっごいね展開、素晴らしい展開になりました。だけど豊かさ、自由さ受け取ってください。お互い束縛し合うことなくね、自然体でいられるんじゃないかなと思いました。バランスが整っています。今回はこのような結果となりました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。